腹心チャンネル、始まるよ。得意の徒歩でフェリーターミナルに向かってます。20分25分くらいかな。お土産を買ってフェリーに乗り込みたいと思います。ではカニだね。森越えまっすぐにどこまでも伸びて輝
バイバイ宗谷岬。すごい混んでる。最北端の球場、すごい人気だね。